会にお集まりいただきまして本当にありがとうございました。人からこの本面白いよというのを聞いてその本を読みたくなるというのは全く新しい体験ですね。今回5部門32名の方に参戦していただいて非常にこう、主催団体としてですねありがたいことかなと思って感謝申し上げております。それではですねビブリオバトル in 八戸のローカルルールについてご説明いたします。まず一つ目は発表する本のジャンルは問わないがコミックと雑誌は除く。二つ目は発表は紹介する本のみで行い原稿を持ち込んだりレジュメやパネルなどは使用しない。本への付箋の貼り付けは認めます。3つ目は発表は5分を使い切る。続いて4つ目は発表後の質疑応答は2分。発表内容を批判するようなことはせず発表の追加説明を求めたりどの本が読みたくなったかを判断するための材料について聞く。5つ目は投票の基準はどの本が読みたくなったかであり知り合いや身内などの理由で投票は行わない。そして6つ目、発表者は紳士協定で自分が紹介した本以外を選んで投票する。そして最後7つ目はチャンプ本が複数となった場合は決選投票を行う。高校生の部の予選はじゃんけんで決めると。以上となっております。この本はサイエンスフィクション SF 小説になっています。SF に抵抗がある皆様ロマンスも混じっていますので大変読みやすい本になっております。20代としてこの数学のテロを起こす年齢にあるんですが一回をもう能動的に生きて大事なものを見つけろよってもポジティブなメッセージだなって決めました。僕ら音楽を手本ですか、そういうものを書いてます。この3つでミステリーと主人公の心情表現と音楽の表現この3つを兼ね備えている本に出会ったのはこの本が初めてだったので。お釈迦様は極楽の蓮池の淵を一人でブラブラと歩きになっていました。これはこの日本の文学芥川龍之介に収録されている蜘蛛の糸の一節でございます。普段スーパーなり、コンビニなり、学生の皆さんなんか普段食堂なんかも行かれたりして本人たちの預かりし合うのとこで少しずつ大きなことが進行していきます。ちょうど震災から1年、震災直後は自分も落ち込んでワクワクするような胸を振るような語りってとても素晴らしいアプリでした。で、あと質問なんですけどセブンシスターズっていうのはちょっと名前じゃなくて番号でもいいですか。番号でもいいですけど、はい、そうです。はい。チャンプ号は井上陽一さんのスティールライフ。すごくいい感じでした。もう他の方の話聞いてて楽しいなと思って今日いい日を過ごしたと思って帰ったと思います。はい、今一度大きな拍手をお願いします。愛を貫くにはこうするしかなかった。細かい字の方に大まかなエピソードが書いてあるんですが、私がこの本と出会ったのはですね、実は実家に帰った時にうちの父にこう勧められたんですよね。親友と、結果あそこってこういうことだよねとかここってこういうことだよねみたいな話をしていて寝たのが3時過ぎになって、手に取りまして最初の1ページ2ページを読んだ時にその文体に一気に気持ちを持っていかれてしまいました。
ここのですね、推薦文を書いているのが松たか子です。女優の。なぜ松たか子なのか。